あいつはアレックス・ウェスカー、半年前の実験の首謀者。オーバーシアのこと？ああ、やつの実験にモイラも巻き込まれて、何のためにこんなこと。最悪だ。あの人は生まれ変わるって言ってた。生まれ変わるだと？ウイルスでか？そんな実験のために娘は犠牲になったのか？馬鹿げてる。ごめんなさい、私よく覚えてなくて。ああ、すまないナタリア、無理に思い出さなくていい。悪かったな。ダリー、大丈夫？ああ、大丈夫だ。ただこうしてると、ついモイラやポリーの小さかった頃を思い出してな。仲良しだったの？昔はな。近頃の俺とモイラは喧嘩ばっかりだった。あの子も大人なのに。モイラが悪いことするの？いや、モイラは悪くないんだ。悪いのは俺の方さ。どうしようもない父親だった。モイラとポリーが俺の銃をおもちゃにして遊んでいてな。モイラが謝ってポリーを。事故が起きたんだ。モイラのせい？いや、俺のせいさ。だが俺はモイラを怒鳴りつけて、あの子を責める資格なんてないのに。ポリーはかすり傷だったが、モイラの心の傷がそれからギクシャクし始めた。ダリー、大丈夫？すまん、難しい話をしたな。またあの子を助けることができなかった。お前だけは島から助け出してみせる。約束だ。うん、ありがとう、バリー。大丈夫、もう歩ける。そうか、無理はするなよ。まずは地上に出ないとな。ここも油断はできん。ナタリア、大丈夫か？うん、大丈夫。ついてこい！動かないよ。ああ、そっとしておこう。かわいそう、一人ぼっち。ん？こいつは、あの子のだ。ママ、ポリー、私、もうダメみたい。早く、みんなに会いたい。会いたいよ、パパ、パパ、ごめんなさい。やめろ、お前は悪くない。バリー。大丈夫だ、行こう。あの子の無念は俺が必ず晴らしてみせる。まずは外に出よう。離れるなよ、ナタリア。うん。
き止まりだな。この水門を開けられるのは上からか。ナタリア、そっちから水門を開けてくれ。分かった、待ってて。